カムスターマヤです。お久しぶりです。私の声は多分今日ちょっと変に聞こえるとは思うんですけど、本当は3日間ほど声がなかったんですよ。風邪で。で、やっと今朝声が出てきたなと思って、今夜動画を撮ることにしました。今日はムナという副詞を教えたいなと思ってます。では、始めます。まずはいつものように単語の紹介と発音練習からいきたいと思ってます。では始めます。はい、まずは代名詞です。アコというのは私のことです。英語では I って意味ですね。アコです。はい、次はシャというのは彼女または彼のことです。シャです。はい、次はだよです。聞いてる人を含めて私たちって意味です。いいですか？だよです。はい、次はイカオというのはあなた、you のことです。イカオです。はい、次はシラというのは彼らたちのことです。いいですか？シラです。はい、最後はかよというのはあなたたちのことです。いいですか？はい、もう一回発音します。アコ、シャ、タヨ、イカオ、シラ、そしてかよです。いいですか？はい、次いきますよ。はい。で、あと最後の代名詞になるんですけど、神です。いいですか？これは聞いてる人を含めない私たちのことです。いいですか？聞いてる人を除いて私たちのことです。神って意味です。いいですか？はい。次はマヤとプリンスです。マヤは私の名前ですね。で、プリンスは本当は私の弟の名前ですね。名詞の時は前に言ったことがあるとは思うんですけど、文章を作る時は必ず人の名前の前に C をつけます。いいですか？だからマヤだけじゃなくて C マヤになります。C マヤで C プリンスです。いいですか？はい、次は動詞に行きたいと思います。今回使う動詞は3つです。2つは前に習ったことがあります。1つは多分新しいですね。はい。プンタっていうのは行くの原型です。いいですか？プンタです。で、プンタの未来形はププンタです。で、過去形はプムンタです。はい、次はアリスというのは出かけるという意味です。いいですか？アリスです。アリスは原型です。動詞の原型です。はい。アリスの過去形はウマリスです。はい。で、次はアリスの未来形はアリスです。で、最後の動詞はカイン、食べるということですね。カインです。はい。カインの過去形はコマインです。で、未来形はカカインです。はい、以上です。よくわかりましたか？ムナの続きに行く前に私は1個だけ説明したいことがあるんですよ。今まで私が使ってたほとんどの動詞は全部動詞です。フィリピン語ではいろんな動詞の種類って言ってもいいかどうかがわからないんですけど、とりあえず今種類っていうふうに言いますね。私が使っているのは全て、ほとんど動詞です。動詞っていうのは何かというと接字を使っている動詞です。よく見てください。カインとアリスとプンタはこの3つ全部動詞です。動詞どうやってわかるかというと原型はカインですよね。
過因です。この過因を過去形にするのに、という接字が必要となっているんです。これがですね。接字、動詞です。と、はどうやってつけるかというと、最初の文字が C の場合は、C の文字の後に、最初の文字の後に という接字をつけます。そうなると、になります。があります。ですね。があるので、動詞って言います。いいですか？本当は動詞という正式な名前がないんです。これはロディ、マヤ。マヤ。私の本当の名前はロディです。はい。マヤの呼び方です。はい。これをよく見てください。まずはプンタですね。プンタも見てくださいね。プンタもこれも動詞です。プンタです。で、最初の文字が C なので、最初の文字の後にここにあります。という接字をつけたら過去形になります。はい。プンタからプムンタになります。これが動詞ですね。はい。で、次はアリスです。アリスというのは出かけるって意味じゃないですか。と、アリスの最初の文字があです。母音です。あ、え、い、お、うが母音ですね。母音の場合は、このという接字は、線と一番最初につけるんです。いいですか？こういう風になります。ウマリスです。原型はアリスです。で、接字をつけたので、ウマリスになりました。私がさっき言ったように、フィリピン語ではいろんな動詞の種類があるんですよ。とか、とか、とか、などなどです。いいですか？一つずつ説明したいなとは思ったんですけど、少し長くなるとは思うんで習いたい人たちはコメントのボックスに書いてください。今度別のビデオで説明をしたいなと思っています。はい。では、モナの続きに行きましょう。はい、次はモナの付け方を教えたいなと思っています。はい、まずは名詞の時ですね。マヤっていう意味ですね。名詞の時は名詞の後にモナをつけます。いいですか？ここは人の名前って書いています。よく覚えてくださいね、これ。で、人の名前です。これは必ずが必要ってなっています。ですか？で、マヤでモナですね。マヤの後にモナをつけるんです。マヤモナっていうのは、マヤが先っていう意味です。いいですか？はい、次は代名詞の時です。例えば、私のことですね。代名詞の後にムナをつけます。アコムナ、私が先です。シャムナ、彼、または彼女が先です。いいですか？はい、次は動詞の場合は動詞の後につけます。はい、まずはカインという動詞を使いました。カインは食べるの原型ですね。はい、で、未来形はカカインです。カカインですか？カカインの後にムナをつけます。カカインムナというのは先食べます。それともとりあえず食べます。いろんな意味があります。場合によって変わります。いいですか？はい。そして、これをよく見てください。カインカムナは、あなた先食べて、まず食べて、とりあえず食べれっていう意味になるんですけど、これは提案、それとも、命令を表す文じゃないですか。命令と提案を表す文の時は、ムナは目的語か、あなた、目的語ですね。これかの後につけます。いいですか？提案と命令を表す文の時に目的語の後にムナをつけます。わかりましたか？はい、次はムナの意味と3つの意味を説明したいなと思ってます。さっき言ったように3つの意味があるんですね。さっきとまずと、とりあえずと、ちょっとっていう意味です。はい、1個ずつ説明したいなと思っています。
はい、まずはこの文章を一緒に読みましょう。はい、pupunta muna ako sa trabaho. Pupunta muna ako sa trabaho. 日本語にすると3つの言い方があります。ここに書いてあるのは1つだけなんですけど、本当は3つです。はい。1個目は、私はちょっと仕事に行きます。2個目は、私はまずか先仕事に行きます。で、3つ目は、私はとりあえず仕事に行きますっていう意味です。はい。どうやって使い分けるかというと、by situation 状況をよく考えてからムナの意味がわかるんですよ。例えば私はいろんな状況を作ってみました。いろんな状況かというと会話を作ってみました。例えばこの会話ですね。A さんが B さんにどこに行きますかっていう会話です。はい、A さん、saan ka pupunta? Saan ka pupunta? です。あなたはどこに行く？あなたはどこに行く？で、B さんの答えは、aalis muna ako, aalis muna ako です。日本語にすると、あなたはどこに行く？で、この B は、ちょっと出かける、ちょっと出かける。このmunaはちょっとになるんです。わかりますか？ちょっと私説明が下手なんですけど、こういうふうな質問を聞かれたら答えのmunaはちょっとっていう意味になるんです。わかりますか？saan ka punta? aalis muna ako です。これはちょっとっていう意味です。はい、次の場合に行きたいと思います。はい、例えばこんな場合です。本当はほぼ同じです。はい、A さん、saan tayo unang pupunta? Saan tayo unang pupunta? です。unang というのは最初、一番目っていう意味なんです。una ですね。first のことです。saan tayo unang pupunta というのは私たちはまずどこに行きますか？私たちはまずどこに行きますかっていう意味ですね。unang です。一番目。に行くところはどこって意味です。いろんなところに行く予定なんですけど、まず1番目に行くところはどこですかって聞かれる場合はmunaも使ってもいいんですよ。で、B の答えはkakain muna です。kakain muna というのはまず食べましょうとかまず食べますって意味です。いいですか？ saan tayo unang pupunta? まず食べるか、もう一つの意味はとりあえず食べる、まだどこにも行かずに私たちはまずかとりあえず食べるって意味です。これはとりあえずとまずという意味になります。あともう3つぐらいの会話の例があります。はい、まずはこれです。さっきと同じ聞き方です。はい、saan ka pupunta? Saan ka pupunta? あなたはどこに行きますか？ Saan ka pupunta? です。で、B の人がpupunta muna ako sa trabaho. Pupunta muna ako sa trabaho. Trabaho は仕事です。このmunaはどういう意味になりますか？ Pupunta muna ako sa trabaho. Pupunta muna ako sa trabaho. ここのmunaはちょっとって意味です。わかりますか？多分ちょっとややこしいんですね。はい、次の会話はSaan tayo unang pupunta? Saan tayo unang pupunta? まず私たちはどこに行きますか？ Sa mall o sa palengke? Sa mall o sa palengke? か、sa mall o palengke ですね。で、一番目に行くところはどこですかって聞かれるときは、muna を使ってもいいですよ。また。はい、B。Sa palengke muna. Sa palengke muna. Sa palengke muna です。ここのmunaの意味はまず、それとも先って意味です。先にパレンケに行きますよ。モールは後でにしましょうって意味なんですね。この会話の流れの意味です。はい、もう一回 A と B を読みます。はい、A、saan tayo pupunta? Saan tayo unang pupunta? ごめんなさい。Saan tayo unang pupunta? まず
か先、私たちはどこに行きますか？一番目に行くところはどこですかって意味ですね。さモールおパレンケ。モールですか？それとも市場ですかって意味です。で、B の答えはサパレンケムナ、サパレンケムナです。パレンケは名詞ですね。名詞の後にムナをそのままつけたらいいです。サパレンケムナというのは、まずか先、パレンケに行きますって意味です。ですか？はい、サパレンケムナです。いいですか？はい、で次は、ちょっとこれです。はい、まずは一緒に読みましょう。はい、iinom muna ako ng gatas bago matulog です。iinom muna ako ng gatas bago matulog です。はい、iinom というのは、inom の未来形です。イノムです。イノムも動詞です。いいですか？で、ムナは、このムナは先ですね。先。いいですか？で、アコは私、ナンはを、助詞のを、で、ガタスはミルク、牛乳のことです。で、マトゥルグは寝るの不定詞です。このトゥルグというのは、動詞です。動詞じゃないです。動詞です。で、バゴは何々の前に before 英語にすると何々前にですね。日本語では。いつもじゃないんですけど、でもよくバゴとムナはセットとして使ってるんですよ。はい、そうです。セットとして使ってるんですよ。はい、言いたいことを忘れました。はい。iinom muna ako ng gatas bago matulog というのは、私は寝る前に先に英語牛乳を飲みますって意味です。はい、牛乳を飲みます。ちょっと難しいんです。ここにバゴの後に必ず入る動詞は動詞の不定詞です。不定詞は後で説明します。本当はこれ今日ちょっと紹介だけしましたちょっとだけ紹介しました。まだ言えなくても大丈夫です。いいですか？はい、もう一回読みます。Iinom muna ako ng gatas bago matulog. Iinom muna ako ng gatas bago matulog. 私は寝る前に牛乳を飲みます。私は寝る前に牛乳を飲みます。動詞。これは不定詞。いいですか？今回のフィリピン語のレッスンは結構難しかったんですね。私は本当は説明を考えるのに多分2週間くらいかなかかったんですよ。なぜかというと、私が今まで教えてたフィリピン語は基本です。基本フィリピン語です。とても簡単なフィリピン語です。でもこのムナというのは、ちょっと難しいちょっと難しいので、難しい単語を使わないといけないんですよ。で、優しく簡単に説明ができるようにいっぱい考えて、動詞を動詞だけとりあえず使って、で番号も本当は、前からずっと説明はしたかったんだけど、ムナと番号のセットを同時に説明すると難しいかなと思って紹介だけしました。後でまた別の動画で番号とムナのセットの説明をします。はい、今回のフィリピン語のレッスンはよくわかりましたか？質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。私はリクエストビデオがとても多いんですだから皆さんがリクエストビデオがまだないなと思ったら、本当は私まだリスト順番通りにやってるので、後でみんなのリクエストのビデオは絶対に作るので待ってくださいごめんなさい。はい、ではmaraming salamat po. Paalam.